東大の 1B についてね、約2ページ半、3ページの長文について話をしようと思うんだけどね。で、これ大体時間的には10分しかないわけよ。そうするとみんなね、時間ない時間ないって言うわけよ。それはね、何が間違ってるかというとね、そのいわゆる評論関係の問題っていうのは、普段の軸足をこっち、リスニング、リスニングにね。そうするとね、大体1分あたり160から180語やる。ってことは、600ワーズも最大3分なんだよね。つまり普通に聞いたら3分できるもの何十分で長いじゃない。こんな長いな。だから結局ね、その普段東大受験者の人は、リスニングに軸足を置かなあかんわけ。で、そこをしないと伸びない。で、リスニングを中心にやるとね、読むのも早くなるわけ。わかる？ただ、ちょっとやらしい話をするけども、リスニングってのはやっぱりね、その問題文の先読みなんだよね。で、問題文の先読みをしておかないと、全然変わる。僕一回やったことあるんだよ、実験。先読みさせないグループと先読みさせたグループで、全然じゃあ正答率が。こんな違うんだと思うのは違うわけね。やっぱりだからある程度その先読みをしておくっていう訓練は必要だと思う。で、ただ何回も言うけども、東大の問題に関しては、評論に関しては、できるだけリスニングを中心の勉強していくのが大事だと思います。で、あと正誤問題もそうで、正誤問題というよりもね、普通に読んでたら、あれ？内容おかしいなってところが正解なのよ。だからあれもその、どこが間違ってるんだろうじゃなくて、普通に読んでいって、な、こう面白いな、あれ？おかしいな、面白いのが消えちゃったってな感じやかな。そういうのがポイント。で、何よりもね、そのリスニングだけじゃダメなのが小説なんだよね。まあ、東大のね、小説はすごいよね。東大の教養のテキストでね、ダイバーシティっていう題名のやつがあるの。最近出たんだけどね、そのね、前書きに書いてあるわけよ。そのね、今更ながらダイバーシティなんだと。で、東大は今ね、その教授陣たちもいろんな人をやっぱ雇いたいのね。で、それがもうまさに小説に反映してて、まあ、主人公はもう多様な人ね。人種関係なくね。内容も本当面白い。ある都市のね、内容はね、なんと中がね、三宮と梅田なの。すごくない？中なんだよ。三宮梅田。大阪の街とか言って、知ってるわってね。だけど、まあ、そういうふうな、ところを舞台にしたりね、本当に面白いんだな。まあ、だからね、東大を受ける人はね、ぜひね、過去問のね、小説もね、楽しんでほしいね。そしてもし、時間があれば、東京大学出版部出してるね、そのダイバーシティって本読んでごらんよ。どうせ教養で読むからね。と思います。まあ、楽しんでください。